そうだね。同じ運命を100回繰り返したら、僕と君がこういう関係になる結果は、一度しか起こらないものだったかもしれないね。互いを意識し合いながらも、僕たちは他人行儀な関係を今も続けていたかもしれない。そんなよその世界の僕らから見れば、今の僕たちはまさに奇跡のような関係に違いないだろうから。そういうのじゃなくて、本当に魔法なんです。男の方にいくら言ってもこういうのは信じてもらえないんでしょうか。カノン君も全然信じてくれませんし。信じるよ。僕が信じなくて魔法が解けたら嫌だからね。ジョージ様。そうそう、僕からわがままが一つあるんだけど、聞いてもらえないかな。はい、何でしょうか。そのジョージ様って呼び方嫌いじゃないけど、もうなしにしないかい。もちろん後宮家では対面もあるだろうから、六軒島での普段まで強制はしないよ。でも二人きりの時はなしにしよう。うん、そういうルールにしよう。ルールですか。もし破ったらどうなるんでしょう。そうだね、ルール違反には何か罰ゲームがないといけないかもしれないね。そうだな、何がいいかな。聞きたい？いえ、聞きたくありません。何がいいか僕も考えておくことにするよ。はい、ジョージさん。うん、素敵な響きだね。嬉しいよ、シャノン。私もサヨという名前があります。そっか、ルールはフェアじゃないといけないね。僕もそれを守って今から君のことをサヨと呼ぶことにするよ。いいね、サヨ。真っ青な海だね。この海を二人で見られてとても嬉しいよ。私もです。ベアトリーチェ様のことを悪く言っていたそうです。
約束は守りました。今度はあなたが約束を守ってくれる番ですよね。消防庁を操られ